今日の呼吸をそっと整えます。歩幅は小さくても、昨日より半歩進めば十分勝利です。かすかな成長は静かな鐘の音のように、遅れて胸に響きます。他人の速度は風景に過ぎません。競う相手は昨日の自分だけです。戻ってくる10秒の輪が同じ場所に見えても、奇跡は確かに伸びています。比べるほど色は汗、心の燃料がこぼれます。だから、測る定規を変えます。昨日の迷いに一つの点を打ち、今日の自分に丸をつけます。できなかったことは一つ減れば、景色は少し澄みます。足取りが揃わない日もあります。休むことも全身の設計です。静かに、丁寧に、呼吸のリズムで進みます。